キム塾。お？毎日ラーメンばっかりでよく飽きねえな。先生。先生、ご連絡いただければお迎えに上がりましたのに。いやいや、それには及びませんよ、早苗さん。今回は助手も連れてきましたし。先生、それでお部屋の方なんですけど、いつものお部屋が。どなたかお泊まりなんですか？いえ、部屋移ろうか。あ、ジョージさん。この方常連さんなんだろ？東京の大学の先生でしたか。ここには3年に1度ぐらいですが、骨休みと研究を兼ねてやってくるんです。大抵は1月ほど滞在するので、この離れを利用させてもらってたんですが、ちょうどよかったですよ、本館に泊まることになって。今回はそれほど長居するつもりもありませんし、助手もいますしね。児玉さんは人を探しに来られたとか。ええ。よろしければ一緒に街を回ってみませんか？実は私も人を探してまして。え？もっともこちらは何百年も前の人間ですがね。さあ行きましょうか。先生、どちらへ？この人とちょっと散歩してくるだけだから。初めてこの町に来たのはもう20年以上前になりますか。その当時この辺り一面は田んぼでしたよ。でも旅行の途中キム塾の名前に惹かれましてね。途中下車してみたら、なんと町中鬼だらけ。民族学者の血が騒ぎましてね。以来すっかりこの町の虜ですよ。昔はここにお寺があったんです。明治初めの廃仏希釈で打ち壊されましてね。明治の終わり頃に再建されたんですが、その頃は町の中心があちら側に移ってまして、銅山が開発されましたからね。それで新しい寺院もあちらに、今でいう赤い町の方に建てられたんです。少なくとも江戸時代まではこの白い町がキム塾の中心地だったんです。赤い町の人間はこっちの方を新興住宅街と言ってますが、私から言わせればあちらの方がよっぽど新興住宅街ですよ。ほら、図面をよく見なよ。な、違うだろ。どうすんだよ。予定では確かこのままで。兄貴、帰ってたんですね。どこ行ってたんですか？ちょっとな。で、どうしたんです兄貴、こんなところで。散歩だ。散歩？東京から来た学者さんだ。植草先生。ああ、どっかで見たことがあると思った。少しはこの町の歴史でも勉強しようと思ってな。知ってるか？廃仏希釈。廃部なんです？廃品回収なら知ってやすが、それより大変なんです。兄貴、ちょっと。
一体どうしたんだ？例の運転手田之倉の野郎に見つかっちまって出頭させられちまったんですがね。でどうした？死んじまったんですよ。死んだ？いや薩の発表では自殺だって言うんですが、心臓に毛が生えてはいても自殺しそうには見えなかったんですがね。どこで死んだんだ？留置場の中だそうなんですが、今他の者に探らせてますんで、また報告します。さっきの方とは？ああ、2、3回ぶちのめしたら逆に懐いてきちゃって。相当お強いんでしょ？え？荒木館の女将に聞きましたよ。あちこちでボディーガードに欲しがっているとか。私もお願いしてみようかな、ボディーガード。助手の方は？え？何かやってるんでしょう？格闘技。どうしてそれを？身のこなしとか。そうですか。わかりますか。ああ、確かボクシングをやっているとか言ってましたね。ねえ。キム塾。昔この辺りに鬼が住んでいるという噂があったそうです。え？住民としてはそれを否定したかったんでしょうね。だからキム塾、鬼のいない場所という地名をつけたんです。実際に鬼はいたのかもしれません。昔も今も。ジョージさん、帰ってきたのね。ああ、昨べ終電でな。よかった。もうここには戻ってこないのかと思っちゃった。せっかくだからお茶でもしましょう。あ、今日は連れがいるから。うん、わかった。じゃあまた今度ね。ねえ待っていい？やーい、振られた。そんなんじゃないわよ。さすがに表になる。え？近代以前はあのくらいで嫁に行くのが普通でしたよ。はあ。実際この地方には鬼がいたんじゃないかと私は思っているんです。その証拠がこの町のどこかにあるはずなんです。それさえ見つけられれば。失礼します。お待たせいたしました。ああ、おかみ、直々にすまないね。先生、またいつものお話ですか？そう、鬼の話。どうもこの村の祖先には欧米系の人たちがいたのではと。西洋人？そう、この村には西洋人が住んでいた可能性が大きいんです。それじゃあ昔の日本人から見れば西洋人は体も大きいし赤ら顔で目も鼻もでかい。つまり西洋人を見て想像上の鬼だと誤解したのではないかと。なるほど。荒木という名字の人々はその子孫ではないかと私は睨んでいるんです。何としても今回は証拠を見つけてみせます。それにはあなたの協力が必要なんです、児玉さん。はあ。学者だと？ジョージの兄貴、東京から来た学者と一緒に街の中うろついてました。野郎、何が目当てで？廃物利用がどうしたとか。廃物利用だ？廃物希釈だろう。兄貴。いや、社長。社長、やっぱり廃物利用じゃ。てめえにはジョージに貼り付けように言ってあったはずだ。一時たりとも目を離すな。この資料館ができたのは10年ちょっと前でしたか。まだバブル華やかな頃ですよ。中には？もう何度も見ましたから。そういえばこの辺に鬼が宝を隠したという伝説があるんですよ。
一体どこに隠したんでしょうね。お帰りなさいませ。ああ、ただいま。今夜のお食事はまたジョージさんも一緒でよろしいのですか？ああ、そうだね。先生、今夜は。そうか。今夜は今後の調査方針をまとめなければならなくてね。児玉さん、すまないが。俺は別に。じゃあ早苗さん、そういうことで。はい。なんかあの片桐って人気味悪いわよね。いつも来てるんじゃないのか？あの人は初めて。それにいつも夏休みの時期に来るのに、今年に限ってこんな時期に。何かあったのかしら。今夜もここで泊まりですかい？一時も目を離すなって命令だ。仕方ねえだろ。児玉さん、児玉さん、ジョージさん、ジョージさ植草さん。ん、私は殺されます。来る。児玉さん、こちらに。さあ早く、この中に。あいつは一体。私の助手なんかじゃない。私を利用して鬼の宝を手に入れようとしているんです。もしもし。バカ野郎、何やってんだ。社長、何ってジョージの兄貴よ。そのジョージと学者が逃げた。すぐに探し出すんだ。はい、わかりました。私は今回彼に脅かされてきたんです。もし断れば危害を加えると。だから大学も休んで仕方なく。宝が発見されれば歴史的に非常に意味のあるものになります。あんなうさんくさい連中に独り占めさせるわけにはいきません。今日の夕食後、彼は最後通告を突きつけてきました。明日中に宝の在りかに案内しないと命の保証はないと。こうなったら宝の存在を明らかにして歴史的意義を世間に知らしめるしかありません。宝の在りかについては見当がついていたんです。ただ本格的な調査をするために資金繰りがつかなくて。でも宝は銅山の方にあるって昼間。あれは嘘です。え？これは。さすがですね。私が前に試した時はびくともしなかった。さあ行きましょう。昔この辺りでは望月参りという風習があったらしいんです。望月、すなわち満月の夜に寺を参拝するものらしいんですが、どうも実態がはっきりしない。意図的に隠されている節があったんです。もし私の推測通りなら。やはりここだったんだ。しかし鬼の宝がどこに。明かりを。明かりを消してみてください。
満月の夜になると月の光を受けて十字架像が現れる仕掛けが。隠れキリシタン。間違いありません。やはりこの地方にはキリスト教徒が住んでいたんです。西洋人。ええ。それにしてもなんと素晴らしい。月の光が作る十字架、まさに宝だ。困りますね、勝手なことをされては。宝を捜索する際は必ず私を同行させるように言っておいたはずですが。宝はどこです？あなたに宝は渡しません。宝はどこだと聞いてるんだ。言うんだ。この男の言っている宝とは。兄貴、兄貴。逃げるんだ、早く。宝が。先生、早く。うわー！宝が、長年探し続けた鬼の宝が。それじゃあ確かにそこには何もなかったんだな。ええ、じっくり見たわけじゃありませんが。もういいって言ってんだよ。お前はジョージに張り付いてろ。失礼します。それにしても死んだ片桐って男、何者だったんですかね。まるで。まさか兄貴。所詮は東京から送り込まれてきた男。今にして思うと、彼が追っていた宝と私の宝は異なっていたと思います。この町にはまだ何か秘密があると？さあ、知りたくもありません。鬼の住む町か。遊び疲れた一日、夕日が綺麗、駅に着いたらさよなら、僕は焦っている、繋いだままの手を離せずに、今日もまだ言い出せない。水たまりに映る君が笑った、僕はため息を一つこぼした。君が僕の手を引いて
弾くコイン、ざわめく欲望、静寂切り裂く命の鞘当て、揺れる修羅場の怪しいきらめき、人よ限りの淡い夢、仕組まれた茶番、砕かれた打算、指先でつまびく生死の裏表。次回「風の用心棒」第8話。悪いな、また付き合ってもらうぜ。